どうも、ボブホーナーです。違うか、吉田サラダです。ウィラブスワローズということで、4月22日、ヤクルトスワローズ対ジャイアンツ、2対4で負けちゃいました。悔しいですね。ライアン、小川投手はね、もう確実に勝ってほしかった。でもね、5回3失点。まあね、大城選手に打たれたところですよね。あれがキーポイントかなとか思うんですけども、あの1球ね、ねえ、もっと外してほしかった。ちゃんとね、まあ、惜しいな。あれがね、悔やまれますよね。打つ方はね、やっぱりうまくいかないですね。青木選手がね、すごい調子が上がってきてるような気がするので、それが楽しみです。オスナ選手と青木選手が元気なんでね、まあまあまあ、でもやっぱ点取れないですね。でもね、言うても山田選手と塩見選手がいない中でこれですから、僕5割で今はいいと思ってるんですけど思ってるんですけど、やっぱりね、負けたら、ひんだやとか思ってしまうんですよね。5割でいいんです。今は、戻ってきてからが勝負ですからね。そう思うんですけどもね、やっぱ負けたら凹みますよ。辛いな明日はね、吉村投手ですよ。吉村投手ね、もう勝利をつかみかけて話してますからね、どうしても明日、ちゃんと、もう今日ですね、今日ちゃんと勝利をもぎ取ってもらいたい。吉村投手の初勝利を私たちヤクルトスワローズファンに見せてください。よろしくお願いします。打つ方もね、みんな吉村投手を助けてあげてください。本日は以上です。ゴーゴースワローズ。山崎選手も楽しみですよね。